はいどうもー、はい、楽しいご飯の時間ですよということで出来上がりました。本日はこちらでございます。茶色すぎて何がなんだか分かんないか。大カレー唐揚げです。大カレー唐揚げ、大カレー味唐揚げ、大カレー唐揚げです。あ、出す。いやー楽しみだね。はい、いただきます。いただきましょうか。よし、本日はこちらからゴールドスターです。いや玉ねぎ楽しみだ。はい、乾杯です。さあ行きましょう。楽しみだね、これカレー唐揚げは初めてだよね。初めてですよ、僕は。確かこんななってます。こんなです。辛すぎないかな、大丈夫かな。まず、いいぞ。これシュワッとするのにぴったりだぞ。こりゃいいぞ。いつもの唐揚げなら二度揚げするんですけど、今日はまあいっかってやらなかったけど十分美味しいわ。ごめん、もちきびご飯です。玉ねぎ美味しい。ぴったりだ。ぴったり。これはよくできた。さあ、僕唐辛子の粉入れる量絶妙。カレー粉、あれを全部使う予定だったから。まあでもそれだけじゃちょっとなと思って、ガルマサラとか入れてよかったわ。これ大正解ですよ。ガランマさん、あの唐辛子の粉、あれがあるのとないのじゃ大違いですから。ああ、おいしい。ええの。これは、多いけど。もちろん、米のおかずにもいいですけど、
これだけでこれとも十分いける、うん、まあ唐揚げ自体そうだからか。そしてこの玉ねぎが非常に固まってるかな、大丈夫かな。一応いきますね。おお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 おいいね、おおいいねこれこりゃいいわ。あらこれはすごいいいところ。そうかそうか、よし、じゃあちょっと待ってよ。いやいいぞいいぞ、これはここはちょうど良くなった。あー上手にできたな、上手にできたな。見てくださいこれ、はいはい、うん、素晴らしい。素晴らしい、これは素晴らしい、うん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 、わかわかっ、あー美味しい。やっぱ分厚いところがさすがに厚いな。口の中でこの黄身と鶏肉が混ざったところ、カレー味で、大したもんだよ、大したもん。木島くん自分で言っちゃいますけど、うん、ここまでできたら大したもんだ。玉ねぎも絶対やっといた、やっといて正解。大正解です。
卵の黄身とのところが、このコラボレーションがあまりにも良すぎるわ。あまりにも良すぎます。急にあの神代寺の方を思い出しました。あとこら辺の道路、急にです。あそこから三鷹の方に急に思い出しました。うまっ、うまっ、あ、やだ、スパイスの量バッチリでした。大満足、大カレー唐揚げ玉ねぎもやったやつ、今日もとっても美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、頑張っちゃうぞ。